はい、ということでね、チャレンジチューブやっていきたいなと思ってるんですけどもね。とりあえず、この器具つけて寝るのと寝ないの、どっちがすごいのかね、ちょっと検証していこうかなと思います。はい。はい、ということでね、結果一目同然でしたね。どうもわかりましょうね、これ。